のお客様にご案内いたします。ただいまご安全さを強化しております。はい、どうぞ。ご搭乗手続きをお済ませの上、そうね。搭乗口へ。はい、どうぞ。すみません、なんか金属類持ってませんか？いや、持ってません。あ、すみません、うちの妻なんでそんな怪しくはない。関係ありません、関係ありません。すぐですからね。はい、はい。ピンポンってなっちゃうし今ね。はい。教会でしょ？はい、聞きました。はい。ちょっと。なってますんでね。すぐですからね。すみませんね。はい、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 はい。はい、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 触りすぎじゃないですか。一人ですから。必要ありません。はい、どうぞ、どうぞ。はい、はい。いってらっしゃいませ。大丈夫だよ。金属類持ってますか？持ってないです。持ってませんか？そうですか。ちょっと待ってください。はい、はい、はい。ちょっと拝見しますね。失礼します。なんか金属入ってますか？これ。入ってないです。入ってないですか？じゃあ匂いかなこれ。なってますね。ちょっと拝見しますね。なんか隠してるといけませんね。なってますね。ちょっとご覧に見てください。一つですからこれすいませんね。はい、はい、なってますから。はい、拝見しますね。はい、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 はい。はい、どうぞ。こりゃいいわ。金属類持ってますか？金属類は。ないです。ないですか？ちょっとすみません、拝見しますね。はい、はい、はい。なっちゃってる。あれ。ちょっとすみません、拝見しますよ。はい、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 はい。ちょっと拝見しますね。別に異常ないけど、もう一回しますね。すみません、はい、はい、はい。ちょっと上着入れてください。上を脱いでください。そうですからこれすみません、なっちゃってもこれなっちゃってもこれしょうがないようにね。反応しちゃってください。はい、すみませんね。はい、はい、はい、どうぞ。はい。なっちゃってんな。すみません、下も脱いでください。規則ですからこれ。なっちゃってんよほら。一つですから、すみません。下もお願いしますね。はい、はい、はい。はい、なるほど。はい、はい、どうぞ。お父さん！拓保！何やってんの？俺の制服を着ちゃダメって言ったでしょ、あれほど。無理だから。ちょっと時間があったもんで。ファンじゃないよ、そんなの。どうも失礼しました。ついてっちゃダメ、おい！